こんにちは、コウタさん、こんにちは、赤にこさん、こんにちは。昨日は配信行けなくてごめんな。え、昨日ね、フッシーにかくれた服着たんだよ。昨日だっけ？昨日じゃなくない？昨日配信したっけ、みやび。一昨日じゃない？一昨日ね、フッシーがくれた服で配信した。みやびちゃん見るのなんかすごい久しぶりに気がする。え、それな？めっちゃ久しぶりだよね。今どこ？今ね、事務所、学校終わって配信する時間がないから、めっちゃ急いで事務所来て配信して秋葉原向かう。しげきさん、こんにちは。星さん、やっほー。え、そう、そういえば星さんがね、なんだっけ、コメントでショールームも貼っとこうっていうコメント見て、え、やべ、ショールーム貼ってねえじゃんって思った。なんかみやびが貼ってたショールームの URL、 何あれ、あれがさ、なんだっけ、なんかチケットの URL 貼ってて、ショールームの URL 貼ってなかったんだよね。こんにちは、奥間猫さん、こんにちは。一昨日か、そう、一昨日。こんにちは。トレーナーじゃないの、そう、今日学校帰りで制服バレちゃうから借りた、マネージャー水木さんから。昨日の配信疲れてて寝てた。だってお疲れ様です。富樫さん、こんにちは。おー、富樫さん、やっほー。ゆうやんさん、こんにちは。ミビーに会いに東京に来ました。トモハちゃんに会いにですか？すぐ気づきました。だってミビー気づかなかったんだけど、ごめんねって。家帰るの遅くなるね。そう、めっちゃ遅いよね。電車で爆睡するね。え、今日ね、向かってる時もこんな寝てた。スマホでなんか前の研修生動画見てたの、こうやってこんななってた。疲れすぎてこの配信終わったら一度寝ることにするわ。お疲れ様です。ゲミタン、寝坊しちゃダメだよって。めっちゃ動いちゃうんだけど、どうしよう。ミービも好きだよ。だってミーミーって何？ミーミーって。やった、もって何？今起きた。お、だしおさん、こんにちは。おはよう。みんな、おはよう。星さんのミトン派、本当にミスだったんですか？持ってきて。また今日も家には新幹線で帰るの、みやび。新幹線人生で2回しか乗ったことないよ。1回目は修学旅行で中3の時乗って、2回目はあの時乗ったんだけど、あの時はショールームの時間が10時までだけど間に合わなくて新幹線で帰ったけど、新幹線でも間に合わなかったっていう話で、新幹線で帰ったんだけど、家通り過ぎてすごいやばい日だった、あの日は。え、もう家着いたのもうね、やばい時間だった。終電ないみたいな時間だった。もう終電なくなってた。大変だった。今日はゲスト誰来るのかな。だってみんな誰だと思うって、今日ゲスト来ちゃうよって。今日ね、ゲストに釣られてチケット買ったって人いた。初見です、みつろさん。三郎さん、こんにちは。みとむは今さ、スマホのホーム画面にさ、明日お弁当忘れないでくださいって来てた、他人から。この間新幹線から、そう、新幹線で配信しなきゃいけなくなっちゃって、残り 2,3 分で新幹線で間に合って10時に着く予定だったけど、新幹線乗っても10時に全然間に合わなかったから、そう、その日すごい大変だった。今日の研修生公演、たくさん友達連れて行くなって。ゲミタン、ナイス。言われてみれば1回しかないかも。新幹線、昔通ってたアイドル現場の仲間部だって、昔通ってた、ジュリー、フッシー、ジュリーだって。どうだろう、アリサはこの前来たな。だってそうだね、ダシオさん、ジュかな。だってあ、ちょっとみんな、あれ、みやびにとってはレちゃん、みやびちゃんがいつもゲストだよ。だってめっちゃいいこと言ってくれた。ミービーのおばあが沖縄と聞いて、みやびちゃんが美人なの納得した。
そう、お母さんが沖縄の人。そう、お母さんとおばあちゃん。え、聞いて、今日ね、学年集会じゃない、全校集会で修学旅行の話したんだけど、沖縄だよ、みやび。沖縄行ってくるよ。4日間ぐらい沖縄泊まってくるね、みんなで。なんか毎年ね、いつも中3まで1週間から2週間ぐらい夏休みに沖縄帰ってたんだけど、コロナとアイドル始めたからもう帰んない、帰れないんだよね。そう、ピエンピエンって感じ。沖縄帰りたいなって感じ。夏染め以来にやびちゃん、ほんとかわいい。夏染め、え、千葉以来じゃん。千葉って何曜日だったっけ。春休みだよね。お母さん沖縄やんな。そうそうそう、お母さん沖縄だからめっちゃマイペースだよ。なんか家を、例えば7時に出ようってなったら必ず8時に家出る。え、もううちのね、家のルールって感じその日に合わせて沖縄行くから。だって北海道から沖縄北から南、俺も修学旅行行く。だっていいな、連れてってって。修学旅行ね、海外行きたかったな。土日会わなかっただけでもなんかすごいなってないから。え、それは本当にわかる。いいな、沖縄だって。え、でも北海道と、みやびがめっちゃ行きたい県は北海道と、あ、料理が美味しい県行きたい。沖縄はやっぱりいいの？まだ行ったことないよね。もう沖縄ね、めっちゃ最高だよ。そう、めっちゃ最高、沖縄。おばあちゃんに会いたい。初見です、だって。お、ともまってさん、こんばんは。金曜日？明日？金曜日がどうした？千葉は先週の金曜日だよ。あ、そういうことか。金曜日か。金、え、もう1週間ぐらい経ってない？東京、奈良だったな。東京、京都、奈良。え、みやび、中学のね、なんだっけ、修学旅行、奈良と、あ、違う、京都とどっか行った、忘れた。みやびちゃんがマイペースなのはおばあちゃん譲りなのか。おばあちゃん全然しっかりしてるよ。お母さんがマイペース。みやびと修学旅行行きたいな、だって。みんなで沖縄行くか。でもね、全然まだ先の話。北海道は花粉もないってもう最高じゃん。みやびちゃんと京都巡りしたいんよ。京都で食べ歩きしたい。京都のなんだっけ、渡月橋みたいなところの嵐山行きたい。そう、嵐山修学旅行で行ってめっちゃ楽しかった思い出がある。忘れたけど、沖縄3月に行ったことある。だって3月夏じゃないんだ。でもちょうどいいかもね、3月か。福岡はどこで食べても美味しいよ。ラーメンや明太子、ラーメン食べたい。福岡のラーメン食べたい。ラーメン食べ行こうって。え、前ともはちゃんとラーメン食べ行ったの、うまかった。マイペース女子好きだって。やばい、くしゃみりそう。沖縄行くなら水着とか新しく買うの？うん、どうだろう、焼けちゃうからね。なんか先生が言ってたのは、美ら海とか行ってくればって言ってた。え、やばくない？半決め。え、聞いて、4月のいつかに、忘れたけど、遠足あるんだよね、クラスで。遠足1日行ってくるんだけど、なんか友達やばいけど、今日めっちゃ昨日、おとといの配信で話した子いるじゃん。その子に話しかけられて、え、めっちゃ可愛いねって一緒に話して、二人でも可愛いしか言ってなくて。行ったな、嵐山だって。嵐山懐かしいね。映画村遠足やばいな。遠足4月だよ、だって。こんにちは、初見さん、こんにちは。星さん、ループ始まった、だって。
ループしてる？なんで？遠足でループしてるだって。なんで？みやびちゃんの配信ループ率高すぎんかだって。え、ごめん。どこから今ループしてる？みんな大丈夫？ループしちゃった？おい、ループしてるやったな。だってフシやったな。遠足エンドレスって、エンドレスとは配信じゃない。 Wi-Fi 切ろっかな。ちょっとごめん、一回止まっていい？配信一回止まる。え、戻った？昨日の水着の米あたり。え、マジ？ゲミタンのコメント2回来た。コシさんの、なんか Wi-Fi 切ろうかな、ルーム。え、大丈夫かな。ちょっと縦にするね、画面。もう戻ったよ。だってみんな無事ですか？え、ちょっとごめんね、配信めっちゃ切れちゃった。遠足楽しそうだって。え、聞いて、1年生の時ね、遠足あったんだけど、1年生の時の遠足も4月にあって、みんなでクラスのみんなで私服で遠足っていうのがあったんだけど、コロナでなくなったから1年の遠足なくなった。遠足楽しそう。あ、マッツンさんこんにちは。ここはどこだってなってた。ゆっくりやってね。ループ感大歓迎なんて。え、なんか話進んでいいか分かんないんだよね。ダシオさん2度目のこんにちは。ループしても問題ない。だって今もうループしてないっしょ。なんかこの後移動しなきゃいけないんだよね。5分ぐらいになってからでいいか。違うお部屋に移動しろって言われてるんだよね。大丈夫かな。みやびちゃん一生ループしてたいぐらい好き。え、もうループしてないよね。なんか自撮り棒の使い方わかんなくてさ、スマホ曲げたいんだよね。なんか今ね、見えるかな、こうやって縦で持ってんだよね。どうしよう。新陸読めるのは大事です。新速深めるのは大事です。理解を深めるのは大事。みやびんと行く遠足企画やろうなんて。遠足企画、みんなで沖縄行くか。じゃあちょっとループしただって。え、でもね、 Wi-Fi 切ったよ。今 Wi-Fi 切ったんだけど。 Wi-Fi 切ったよ。みんな大丈夫かな。みやびちゃん膝治った？うん、治った。ちょっとなんかちょっとあざが残ったぐらいかな。もう転びたくないっしょ。思い出したくない。え、ね、聞いて、お姉ちゃんも同じとこで転んでね、お姉ちゃんの方が膝ね、すっごいすりむけて帰ってきた。お姉ちゃんが最初にこけてね、あそこ注意した方がいいよって言われてたんだよね。親睦、あ、親睦だって。コメ欄が親睦ループきた。親睦って読むのか、どういう意味。あ、今日ね、学校で証明写真みたいな撮ったので、ね、ネクタイいつも緩く縛ってて、ここも開けていろいろね、ちょっとだらしない感じだったんだけど、ネクタイギュッて上まで上げろって言われて、ブレザーもね、ギュッて締めろって言われて、第一ボタンも一番上まで締めろって言われて、もう泣きそうになった、ダサすぎて。制服ダサすぎて泣きそうになった。なんかもう全部ギュッギュッギュッってやれって言われて、でね、前後ろのギャルなんか終わった後めっちゃ文句言ってた。
ふざけんなよって言ってた。大丈夫かな、時をかける少女の気持ちが分かったよどういう気持ち。え、みえびちゃん膝どうしたの、一昨日の配信見れなかったから。え、一昨日かな、めっちゃ前から、なんか帰りに夜ね、どっかで思い出せないけど転んで膝すりむいたんだよね。でっかい絆創膏貼ってた。骨折れるぐらいではないかも、そこまで重症じゃない、ちょっと盛りすぎた。膝負傷しもい、でもお姉ちゃんのね帰ってきた時の膝すごいことなってた。みみ来たよ、だってういたんやほー、仲良くなること、親睦を含めるとか言うやん、聞いたことあるかも。ネクタイあげるのきついよね、めっちゃきつい、下の方引っ張るじゃん、なんかね引っ張りすぎてもう上行かないの、引っ張りすぎてね下のネクタイが出てきてんのって感じ。学生証の写真、そう学生証の写真、学生証の写真なんかもう犯罪者みたいなすごい顔になっちゃうんだよね、いつも。ゆるく着るのがいいのに、そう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 、ゆるく着るのがいいのにね。ダサくて芋っぽいみやびちゃん絶対可愛いし、見たら秒で好きになっちゃう、だって。やった、もうもう芋って言われた、ピヤンピヤン。ギャル怖い、だって後ろのギャル、後ろのギャル今日ねプリントを後ろに渡したら鏡出してこんなことなんかやってた高校の頃僕ダッサって言われて、そう高校の頃の僕、今大学生だよね。みやびちゃんの学校はガチガチのギャル、え、ガチガチのギャルではないかも、なんか普通に美男美女の高校って感じ、わかんない。みやびはギャル集団、え、なんかクラスのみんながギャルっていうか垢抜けてる。なんかみやびの友達がね出席番号123って並んだの、みやびの友達の一個前の子は髪染めてるね。髪染めるのは普通だよね、何でもすぐ忘れる。え、なんかその日の記憶しかないかも。みやび姉妹で同じとこ怪我したのでさ、でもお姉ちゃんのとこ方がやばかった。みやびちゃん配信たくさん明るくなったし、話が上手くなった、嬉しい、やった。三つ編みにしないの、この長さで三つ編みできないんだよね今日ね、ここねくるりんぱする予定。後ろのギャルも認知してあげて、なんか顔見たことあるけど名前わかんないって感じ。でもうちのクラスそんなギャル多くなかったかな、そうかな。今日自己紹介やった、夏川みやび元8組ですって言った。みんななんか元のクラス言って名前言ってよろしくお願いしますって言ってたかな。いけた、意外と。なんかまたループした、そんなことない。みんなさんやーほー。でもさっきから目の前にねホワイトボードあるんだよね、なんか書こっかな、ちょっといいかな、立ち上がって書くのいいかな、周りなんもないからいいよね、なんもないよね、ちょっと書こう。なんか無線 Wi-Fi あるんだけど、今からお絵かきします研修生公演楽しくって、あと2回、そうあと2回でだから皆さん来てね。ちょっとさ見て、ホワイトボードあるみやびちゃんに今日会えるの幸せすぎて、朝起きた瞬間から好きが溢れた、だって。ありがとう。みみたんいつも早起きだよね。待って、なんていうかこう告知するね、研修生公演が見せたい、なんていうかこう、え、映んない、研修生ってどうやって書く、公演、
ギャルいい人、うん、いい人そうだった。みやびちゃん絶対今日の自己紹介で高校1年生あ、そうじゃん、忘れてた。てかみやびプロフィのさ、プロフィールのさ、高校1年生ってやつ変えなきゃ。みやびお絵かき好きなの。え、今ねお絵かきしてない。でもこれどうやって見せよう、こうやって見せよう。研修生公演見えた？ちょっと字薄い？字じゃない？めっちゃ薄いんだけど、青で描こう。これこう見えてギャル好きなんだよね。ゲミタンなんかいろんな系統好きじゃない？でもね、最近ストリート系の女子好き。グレースバリ秋。秋葉原の書き方忘れた。秋葉原、あ、分かった。原宿の原か。ドラえもん書こうかな。ドラえもん書いとくね。アンパンマン書いとこ。何時までいるの？今が10分だから15分かな。30分今日はやります。何かこう、書いた。研修生、何それ。ストリート系怖いってきた。ストリート系の女子めっちゃ可愛い。いろんな系統好きだと。一番好きな系統、系統みんなつかみやびの系統とは。秋葉原ってきた。ちら、はつみさんこんにちは。いきます。じゃん、ちょっとうまく描けてね。これいきます。研修生公演がグレース張り秋葉原で7時から開演です。じゃん、ちょっと待って。じゃんじゃん、え、なんかすごくね見える？秋葉原です。あ、時間今日ね7時だよ。19時から。書いた。見える？俺は夏川みやびんが好き。みやびん秋葉原。そう、今日ね特典会8時35分までだよ。じゃんじゃじゃん。そう、今日の衣装はサードワンマン衣装の衣装、めっちゃ可愛い衣装です。ダダン、もう消すね。もういい、消すね。みんな見てね、今日来てね。グレースバリ秋葉原だよってパームスじゃないよってみんなパームスに来ちゃダメだよって言って。みやびがパームスに来たらどうしよう。今日さすがに延長無理かな。あ、待って、さっきも読んだかも。配信今日延長ダメかも。秋葉系女子いいかも。だって今日なのかな。そう、今日秋葉原公演です。秋葉原公演じゃない、研修生公演がグレースバリ秋葉原であります。みんな7時からだから来てね。みやびちゃんの話し方が一番好き。やった。柴さんこんにちは。ちょっと消しとくわ、怒られそうわ。6時までに入れないと間に合わない。寝坊したら終わるだって。6時、え、でも近いね。6時に起きて、でも支度の時間もあるじゃん。パラセのことか、わかんない。グレースバリ秋葉原だよ。今日は天気いいの？今日めっちゃ暑いよね。
特典会短すぎんか。え、でも1時間以上あるくらい、わかんないけど。今日は行けないけど、21日の研修生は何とかしていくからね。だってありがとうございます。あれだよね、千葉以来だよね、富樫さん。そう、特典会8時35だよ。そうそうそう、今日のゲストは誰だ。みんなの予想の通りのあの方ですね。ちょっと座ろう、怒られそう。よいしょ。え、でもあれ勝手に使っていいってことだよね。6時半入場です。そう、6時半入場で7時開演です。グレースバリア秋葉原ってみやびちゃん初めて言えたよ。みやび初めて言えた。嘘、そんなことなくない。わかんないけど嘘だわ。今日初めてだわ。やった、成長。パチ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 。バンセバシの方。バンセバシとは田舎民バレる。東京のこと全然わかんないもん、みやび。東京って何って感じ。でも、ライブでよく行く渋谷は駅だけ覚えた。渋谷駅もやばい、何が何だか分かんない。あ、でも新宿ちょっと覚えてきた。どうでもいい話しちゃった。ミービーの声好き。やった、やっと場所覚えた。感動感動、みんな感動した。パラセの8階ね。あれ、パラセって建物なんだ。でもグレースバリア秋葉原です。写真撮っていいのかな。多分前の人かな。消す音すごい。キュキュ言った。ドリンク代は600円です。そうなの、初めて聞いた。ドリンク飲めるんだ、あそこ。お水持ってく。あ、嘘、なんでもない。早口言葉やって。おお早口言葉。待って、もうね、あと 2,3 分しかないから次の配信でやるね。みやびちゃんをどうしても撮りたくて今日もプレミアム。でもギミタン6時に起きたら間に合わなくないって。今日相当までかわいい。もう適当。ゲストポロって言わなかったか。だってそんなバカじゃないよって。グレースバリーがバンセー橋の近くにあるのね。そうなんだ。バンセー橋、橋あるっけ。近くに橋あるっけ。グレースバリの近くに橋あるっけ。交差点しか思い出せない。横浜がどうした。みえび、横浜大好き。横浜は行けるかな。神奈川のことは最近詳しくなってきた。神奈川さん、神奈川ね、引っ越したからね。神奈川はね、もうね、探索したね。ビールあるんだ。ビール600円なんだ。そうなんだ。ビール飲みながら、あ、でもさ、たまにさ、飲んで見てる人いるよね。いいなーって思う。お酒がいいなっていうより、なんかリラックスしてんなって。ドリンクでお酒出る素敵なライブハウス。こんにちは、こんにちは。肉の晩成。肉の晩成とは。だいたい場所分かった。お、よかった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 。グレースバリの場所分かったって。ふっ、15分になっちゃった。ピエン、水もビールも600円だからビールにしちゃう。だって、え、水600円もすんの。水100円じゃない。あの、なんかでっかい水みたいなやつ。え、どういうこと。水飲み放題。静岡も神奈川もそんなに変わらない印象。そうかな、そうかな。でも静岡にいる時神奈川めっちゃ行ってたんだよね。これでも勝てぐらい神奈川行ってたから。神奈川昔から行ってた。カモハはお酒飲んで酔っ払ってる人が好き。どんな人。みやびちゃんお酒飲む人好き。え、なんか自分は将来飲みたい。お酒の力借りないとみやびと話できん。なんで。でもさ、あれくれるよね。リプめっちゃくれるよね。あれだよ、パッチテストしたの、保険で。ビール強いか。で、なんかすぐ赤くなっちゃって。多分ビール弱いんだよね、めっちゃ。
心は秋葉原、沖の国の山田さん、和歌山にいるけど、ありがとうございます。ペットボトルが600円、超高い。皆さんありがとうございました。もうね、配信ね、長くやりたいけど、今日は移動しなきゃいけないから終わらなきゃいけないんだ。ごめんね。ドリンク代600円で、アルコールもソフトドリンクも。そうなんだ。じゃあビールだな。川崎、横浜しか知らん。川崎、横浜、川崎とか全然知らんわ。横浜は駅が東京に比べてちょっとちっちゃいからなんとか行けるかなって感じ。ピエン、待ってろミエビ、今行くぞ。だって星さん、やった、二度寝しちゃダメだよ。だってバイバイ。僕もシャイだからお酒飲まなきゃ。ゲミタンがシャイなのはね、信じられない。意外。みんなバイバイ。今日秋葉原、グレースバリ秋葉原で6時半から研修生公演があります。7時開演だね。7時開演です。みんなゲストも来るから来てね。絶対結婚しような、後で会おうな、頑張ってな。ありがとう、バイバイ、ありがとうございました。みんな後でね、移動するね。寝坊しちゃダメだよ。間違えた、絶対優勝しような。そう、この配信の投稿のリツイート数も昇格条件に関わるから、みんなたくさんリツイートしてほしいです。公演頑張ってね。ありがとうございます、ありがとうございました。配信見てくれてありがとうございます。また後でね、バイバイ、バイバイ、みんなバイバイ、ありがとうございました。